そう。澤部は愛知に住む。澤部は。澤部は。澤部は愛知に。お愛人澤部は愛人住む愛人おいいる発表しないよこんなとこで終了さあそれではかりんちゃん小池から伝わってきたお題発表してくださいどうぞ澤部は愛人いるやばいやばい言わないのよこんなとこで言わないのよ